んの？めっちゃ泣いてるな。いやもうどうしたん？ボンちゃん何してんのあんた？ねのかき回して。言ってる。どうした？気になるな。ボン、やめなさいね。そんな鳴き声ボンがおかしなってきたやん。子猫やで、子猫の鳴き声やで。ゴロちゃん。ゴロが異様に反応する。あららら。怖い。怖い怖い。あんたもちょかちょかしに行かなで。あらら、愛ちゃん優しい。愛ちゃん優しいね。何だったんだ？終わったよ。もうないわ。もう何も言ってないわ。